しさがあの子が消えたくなる気がつくのは誰もいつかあの子だからそれだいいって話じゃなくてそれなりなりをそのかて話しいつも弱気に笑ってたいつも周りに気をつけてそんな人がまだいないどう考えればいいのか彼女を忘れたくないからこれからどう生きようかって話